あれ？アイアンマン？私です。音でかない。トライオンメイカーズ。これね、久々にビビッときたインディーズゲームあって、凍ってしまいました。好き。うわぁ、ゲロ帽子あるじゃん。私一応、イメージカラーがこの、黒みがかったグリーンなんで、これにしましょうか。OK。Let's go! と思ったけど、音でかない。おぉ、なんか、ワクワクする。あ、変えれるやん。変えよう。どこにあんのカーソル。宇宙で迷う。これが多分、ストーリーだよね。ちょっと、このゲーム、どんなことができるかっていうのを、試してみたい。提出ゾーン。超頭蓋。車軸感覚クリップ。そう、このゲームね、物理演算を使って遊ぶゲームみたいな感じらしくて、で、これね、買ってから気づいたんだけど、すっごい昔にピューディーパイがやってたんじゃないかっていう。チュートリアル終了。おお、まあまあまあ、なんてことだね。車でしょ。試しに何か作ってみようよ。何これ、ダイビングベル、水中車両用。私の友人がバイク事故で前十字靭帯を断裂するっていう大怪我を負ったんで、それを忘れないように戒めとしてバイク作りましょうか。まあ、事故しないというバイクを作ってあげたいね。まずバイクなんで転ぶかっていうと、タイヤが2個なんですよ。こういうことだよね、バイクとはって思うじゃん。違うんだよな。車両動かすエンジン、どれがバイクのやつなの。ヘリコプターとかあんの。ミニスラスター、ジェットエンジン。ジェット危ないですよ、結局。でもなんでバイク乗るか、バイカーはって考えた時に、結局スピードを求めてると思うんですよ、彼らは。なんでこういうエンジンを積む。どうしようね、左右非対称にならなくてダセえな、若干って思うじゃん。2個置くから、こうやってエンジン、サスペンションスプリング、あ、サスペンションいいね、いいじゃん。オートバイのかっこいいホイール、ええやんええやん。きゃかっちょいい。これ、前輪は何これ。これ、細いやつあったでしょ、ちょっと使ってみる。細っなっか。あ、でもなんかあれじゃない、ハーレーダビッドソンっぽくなんじゃない、知らんけど。こんなんやろ、ハーディあれ。これなんかスターウォーズ出てこなかった、こういうやつ。ちょっと待って、やっとできたんじゃない、これ。おいおい、転びようないね。ライト、これガタついてるな。よっしゃ、てー、なんか吹っ飛んだな。あれ、普通に行けたんだよね。行けちゃったね。曲がんねえかもこれ。曲がんねえわ。そりゃそうやわな、前がだってもう固定されちゃっても。だからこれをもうちょっとね、バイク離れした見た目にもできると思うのよ。どこからバイクじゃなくなるの。完璧だわ。ウォレアさあ、危ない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 。また全十字やっちゃう。1ミリハンドルひねったらこうなる。あー、でも転ばないね、バランスは取れてるわ。転ばない、かつアクロバティック、かっちょいいと。バイカーが欲しいもん、全部乗っとる。ジェットエンジンとかあったのよ、どれだっけな。あたたたた、うん、これだよ。クールダウン期間のある非常に強力なジェットエンジン、エンジン、重さ 53.1kg。 もういいじゃねえか、これ飛ぶわ。いけー、来た、飛んだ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 。これは十字靭帯も安泰。これ浮力あるってことね、こうやってふわーって。あー、どう、ちなみに十字が、あ、すごい。こうなっていくべきだよね、バイクって。バイカーたちもね、これなら安心して乗れるんじゃない。ダイナマイト、危険な爆発物は注意して扱おう。ああ、爆発に頼るしかねえのか。 OK、 行こう。ボッ。